ぞご着席ください。これからは小学生に選んでいただいたという自覚と誇りを持って、これまで以上に力を入れて勉学に励んでいきたいと思っています。将来は広い視野を持ち、患者さんや他の医療従事者から信頼されるような薬剤師になりたいと思っています。常に知的好奇心を持ってこれからも勉強し続けていきたいと思います。知識、技術、人間性を身につけるだけではなくて、看護師としてのアイデンティティを確立することが必要だなと考えています。これから小学生の名に恥じないよう向上心を持って勉学に励んでいきます。患者さんと同じ気持ちでも共有できる看護師になりたいと思います。最後になりますが、この度はこのような会を開いていただき本当にありがとうございます。終わります。宇田さん、ありがとうございました。小学生として認証されましたこと、本当におめでとうございます。卒業後、この仕事をしていく中で、ぜひ単に生活の糧ということだけではなくて、世のため、人のために尽くす、そういう気持ちをしっかり持って、仕事に取り組んでもらいたい。そしてそれができるようにしっかりと勉強していただきたい。4キャンパスから7名、76名の応募者の中から、あなた方はいわゆる選ばれた7名であるということをですね、心に刻んでいただきたい。あなた方の先輩がいろんな医療福祉の専門分野で活躍されている。我々の大学は安心と安全な医療福祉を提供すると、でそれがあなた方の責務なんですね。将来この分野のリーダーシップとして、ぜひ心に留めながら勉学に勤しんでいただきたい。ここに奨学金を授与し、これを称します。平成26年6月10日、アイオニス製銅は損害保険株式会社代表取締役社長鈴木さん、おめでとうございます。頑張ってね。僕自身、怪我をして、病院でリハビリを行った時に、お世話になった理学療法士の方がとても僕に親身になって接してくれたので、僕もそのような方になりたいと思い、この理学療法士という職業を目指して今現在、努力しています。患者さんのためを思って行動できる、治療できる理学療法士になるために、頑張っていきます。今回奨学金がもらえるのは自分だけの努力だけじゃなく、家族と先生がった友達の支えてくれたから、こういうことができたと思っております。患者さんと周りの人に信頼してもらえる PT になりたいです。やっぱり人に役に立つことがとても、嬉しいと思っています。臨床検査技師はたくさんいろんな部門があるんですけど、生理検査ですとか、検体を調べてやるとかあるんですけれども、どの部門に進んでもその部門のプロフェッショナルとなれるような人になりたいと思っております。